どうも、エリラリトです。はい、こんにちは、福田です。よろしくお願いしま す, しします。さあ、福田さん、今回のテーマは何でしょう。今回ですね、はい、こちらです。ドラえもん第2巻ということで、うん、はい、こちらの方見ていきましょう。そうですね、ちゃん、はい。めちゃくちゃあるな。めちゃくちゃあります。2巻にこんなに詰まってる。テストに暗記パン、うん、ロボコが愛してる、階段ランプ、夢風鈴、僕の生まれた日、正直太郎、しずちゃんの羽衣、うん、嘘つき鏡、タイム風呂敷、うん、必ず当たる相手セット、手相セット、狼一家、うん、NS ワッペン、地下鉄を作っちゃえ、畳の田んぼ、うん、この風映します、最強部屋の勉強部屋の大なだれ、大なだれ、恐竜ハンター、出さない手紙の返事をもらう方法、18話、はい、うん、すごいですね。こんなにあったか。すごい内容量ですけど。そうね、はい、覚えてたな、意外と。まあ、2巻ぐらいになってくるとだいぶ覚えてますね、うん、はい、そうね。まあ、だから結構有名な道具も出てきたりとかして。確かにね、はい、うん、そうですね、うん、なんかかぶってんのあるよね。多分後半また出てくるのありそうだよね。道具っていうか、なんだろうな、この巻持ってたのかな。いや、俺もこの巻絶対読んだことあるんだよね、2巻。うん、2巻持ってたのかも。全部読んだことあった。いや、逆に並びは覚えてないですけど。いや、なんかこれ有名だからどっかで再録されてんじゃないかと思うのもあるんだよね、うん、それもあるんじゃないか。階段ランプとか、あとしずちゃんの羽衣。しずちゃんの羽衣は別にそんな、うん、有名なのかな。しずちゃんの羽衣なんかよく見たね。いや、俺は全然読んだことありましたけど。あと、まあいいでしょう、見ていきましょう。はい、今回の好きなお話。はい、ドラえもんやっぱ見てんだな、意外と。そうね、僕はこちらですね、狼一家ですね、うん、まあなんかね、近くの山に日本狼が出るってね、うん、噂になって、これ捕まえたら有名人になれんじゃねえっつって。どこに住んでんだよ、こいつ。まあまあ当時ですからね、まあ、裏山があるからね、そうこいつらと町にはね、うん、ほんでまあね、のび太が僕が捕まえるよってさ、みんなでバカにされてね、そしたらドラえもんがムキになってね、いや、のび太くんが捕まえるぞ今度の日曜日にって言って、そしたらなんかね、そのジャイアンとスネ夫としずかちゃんともう一人ね、名前も知らないやつがいるんですけどね、そいつがね、じゃあ捕まえられなかったら目でピーナッツ噛むかみたいな、すごい挑発的なことを言うんですよね。アメリカのね、なんか挑発をね、直訳したみたいな。そうなんですよ、うん、ほんでまあ狼に変身するね、道具を使って狼とちょっと仲良くなって、まあでもその子供たちを守るためにねやってるっていうんで、まあ結果狼を見逃すんですけど、で最後にね、ドラえもんピーナッツ目で噛む機械出してよって頼むんですけどね、その時にはね、その言い出しっぺの男の子がいなくなってるんですよね。ジャイアンとスネ夫としずかちゃんしかいないんですよ。あいつ何だったんだろうっていうのはすごい気になりましたね。前読んだ時は気にならなかったですけど、今回読んだらすごい気になりましたね、うん、まあちょっとね、ほっこり系の話でしたけど、狼一家も、まあね、うん、僕はこれですね、うん、地下鉄を作っちゃいますね。これも覚えてるな。これもめちゃくちゃ覚えてる。これもめちゃくちゃ再録されてんじゃないかってぐらい、うん、何かですごい見たんですよね。そうね、やっぱね、パパがね、うん、毎日満員電車乗ってるっていうのをね、うん、知って、もう誕生日プレゼントにパパに地下鉄をプレゼントするって、このブルジョーの発想ね。まあね、家から直通のね。そうなんですよ、うん、でもう掘ってね、地下鉄作ってね、定期まで作ってあげるんですよ ね。いや、これ俺すげえ、俺もこの地下鉄欲しいなと思いましたよ、ね、思いましたよ、はい、うん、したらそこ途中ね、工事、本当に工事してて行けなくなっちゃってね、そこからね、うん、朝会社行ってたんですけど、3人でね、つるはしで掘って行ったりとかするんですよね。まあ途中まではね、あのドリルみたいなの乗るんですけど、すぐ止まっちゃうんでね、うん、それが。そうなんですよ、うん、で最後ね、上上がってみたらね、ちょうど会社の前で ね、 そうね、パパがね、泥だらけのままね、ちょうどついてやって会社行くっていうね、うん、そうね、あ、これはすごい何回も見て、うん、いや確かにあの家のすぐ下に地下鉄だったら最強だなって思いましたね。そうね、最後のパパの嬉しそうな顔がいいんですよね、やっぱ泥だらけになりながらね、うん、俺も何回も思いましたよ、
うちから学校までの滑り台があったらいいのになと思ってね。めちゃくちゃ楽なのにな。伸びた的な発想あるんですね。とにかくもうどこでもいいからもうまっすぐ行ける、うんね、それが欲しいですよね。駅まででもいいですからね。まあね、うん、そう考えたらここまでどこでもドア出てきてないですよね。2巻までどこでもドアないです、うんうん、意外と引っ張るんだね。いや出てきてないです、うん、どこでもドア。でもどこでもドアの回ってなさそうだけどね。なんか何かの時にどこでもドアを出してきそうじゃない。まあね、まあ確かにね、うん、はい、今回の好きな秘密道具、はい、あれ、あ、そうか、僕はこれですね。アンキパンですね。まあね、アンキパン欲しいってずっと思ってましたから。そうだな、あの登戸のドラえもんランドまだあるのか分かんないですけど、うん、あそこ行くとアンキパン食えるんだよね。え、うん、すげえじゃん、うん、覚えられるってこと？いや、書いてあるパンです。まあ、それはそうなんですけど、数式が書いてあるパン、うん、いや、アンキパンを、アンキパンって一生ものじゃないってこと、あの記憶は。だからケツから出したら終わりってことでしょ。ケツからうんこにしたらってことね、うん、ああ、そうなのか、じゃあ大変だね、うん、でも、なんつうの、まあ、のび太はさ、何枚も食って苦しいよみたいになってたけど、うん、なんつうのかな、縮小コピーしてめちゃくちゃな情報量でも覚えられるってことなのかね。俺はそれができるんだったらすごいいいなって思うんですよね、アンキパン。いやでもダメなんじゃない、縮小コピーは。誰が決めたんだよ。アンキパン、だってそんなの書いてないでしょ。写ってればいいってことでしょ。まあでもその字がちっちゃくなって読みづらくなったら思い出しづらくもなるけどね。いやだから誰が決めたんだよ。だからその暗記してるっていうのがどういうことなのかっていう、頭の中でその映像が出てくるのか、文字としてただもう情報として入ってるのか。いや文字として出てくるんじゃない、そのデカさの。だから読めない可能性もありますよ、ちっちゃく。でもだって、でものび太はすぐ答えてたよ、問題出されてたら、うん、ね、まあ分かんない。でもそのセリフだからね、すぐかどうかは。いや、すぐだったよ、どんどん出されてても。だからその見えてるところ読んでたのも。いやいやいや、探して、ってなんてないもんだって。だからその言われたところ出てくるからね、もうパッて、うん、その文字がパッて、それを読んでる。言われたところは、うん、いやいや、そんなことないと思いますけどね。文字読んでる感じしなかったもん。アニメでも多分そんなスラスラ言ってたと思いますよ。 いっぱい食べてください。なんで？いっぱい食べてください。しかも、最後のページでね、テスト全部うんこで出ちゃったからもう一回やり直さなきゃっつっていっぱい食べてんだけど、そのバターとかジャムも用意されてるんですよ。そうなんですよ。だから上書きしてもいいってことでしょ。味は別に何でもいいですよ。でもあれどっちの順番なの、移してその上からジャム塗ってもいい。移してジャム。ああ、そう、いいね。いや俺はそれよりも思ったのは、うん、そっちの縮小コピーよりも、うん、パン薄くしたらいいんじゃないかと思ったんですけど。いやそれはダメだよ、まあ、だから1枚独立してんだから。あれはもう、いやそれ半分に切ってこう薄くすれば半分しか覚えられないですよ。薄ぼんやりぐらいしか覚えられない。半分になったらそれはそれあれも秘密道具ですから。そのあんだけパン食えないもん。だからもう縮小、あれは食えない。縮小の方がいいと思いますけどね。さすがにパンちょっと食いすぎてますよね。パンっていうのはいいですよね、適度に腹が膨れるっていう、ちょうどいい枷なんだよな。アンキパンね、よく考えましたね、うん、いやいや子供の発想を持ってるよね、うん、いやそうなんだよね、すごいよね、うん、暗記すんのめんどくせえなって思ってるわけでしょ、うん、藤子先生も。じゃあ私はこれですね、うん、畳の田んぼに出てくるね、うん、趣味の日用農業セット。これ家にあったらめちゃくちゃ良さそうですよね。いやまあ楽しいでしょうけどね、うん、大変だよ。いやだからその一日でできなきゃ、これ一日でできるんだよね、うん、これ俺別に米じゃなくても、まあ、その野菜とかそういうのできたらめちゃくちゃいいなと。一日でできたらね、その暇な日に今日ちょっとトマトでも作ろうかとか。楽しそうだろ。一日かけてトマト嫌じゃない。いやまあトマトでも何でも、まあ、米よりトマトとかの方がいいかな。トマトとか、そう、なんか米が一番さ、なんていうの、その後の作業も含めてさ、作った感あるじゃん。だってキュウリとかなんか植えたら終わりでしょ、もう。
いやその後でそれものび太も言ってたよそんなこと。ちゃんと害虫も駆除しなきゃいけないし。いやそうだけどでもキュウリなんかそもそも育てやすいんだからさ。そういうのもあるから。いやキュウリは別に普通にできるでしょ。まあでも自分でそのそばを埋めたり、ね。ああそういうのだったらいいじゃん、うん、なんか。小麦とかで、ね、うどん作ったりとか、そばを作ったりと、そば、うん、作る道具をドラえもんに出してもらってね、これ餅じゃなくて、うんうん、大した量取れないよね。でも餅250何個できてたよ、うん、すごい量だってよ、うん、あれそのなんかその米が特殊なんじゃなかったっけ。あ、そうだっけ、違ったっけ、めっちゃ取れんじゃなかったっけ。でも餅は250何個できてましたよ、それでまた揉めてたんだから、うん、2人259個、うん、相当な量取れてますよ。そうでしょう。しかもそれもち米ってことでしょ、ただの米じゃなくて、うん、そう精米して、そうそうそう。いや俺でもそれいいね、もちもちがいいかな。だまあ一日でできるっていうのはいいよね、うん、そうね、一日でできるからいいのか、うん、ただまあ関係ないのか、うんうん、一番ね一番楽しいもちつく作業をカットしてましたよね、まあ、あの機械にさせてましたねそこはやろうよって思いました、ね、ちょうどいいサイズのが出てきてポロポロポロ、うん、美味しそうなんだよな、しかもあれ焼けてるってことでしょ。そう焼けてるんだよ、うん、美味しそうなんだよなあのお餅が。いやあの回の確かに餅はうまそうなんだよな、こういうの食べてね、うん、まあでも何でもこう一日でやったら楽しそうですよ。まあ確かにね、そば打ちツアーとか何回も行きましたけどね、うん、全然美味しくないんですよね。いやそんなことないでしょ。自分で打ったそばうまいでしょ、そりゃマジでうまくない。で太さバラバラの麺食ってそば、うん、のボロボロで、うん、短いのばっかでね、うん、まあねいいですね。はい、というわけで、今回ドラえもん2巻ですね。はい、3巻も楽しみにしておきましょう。さあそれでは今日の一人でご覧ください、どうぞ。テケテテン SN ワッペン。え、何その道具。これはねエールのワッペンをのび太くんに、うん、エースのワッペンをスネ夫くんにつける。わ、うん、かりやすい。いや確かに藤子 F 不二雄先生イニシャルのアルファベットよく書くけど。どうもありがとうございました。